10位にレビューしましたイヤイヤ期。おむつも着替えも寝るのも嫌。首もげるくらい振ってます。可愛いけどやっぱり大変で、ワンオペキャパオーバーの時はいつも母に頼ってしまう。私の母はやりたいことを絶対否定しない人で、いつも味方でいてくれて、私もそんな母になりたい。お世話になっている母へ感謝の気持ちを込めて枕をプレゼントしたよ。西川のスリープスクエアで作ったセミオーダーメイド枕。計測器を使って自分の頭や首に合わせて枕を作ってくれるよ。好みの素材を選んだら、なんと詰めるのは手作業。5年間いつでも無料で高さ調節してくれるし、丸洗いできるのもすごくない？みんなもお母さんや旦那さんに感謝の気持ちを伝えてみてね。なんと私の投稿を見た人限定でプレゼントあり。保存しておいてね。